はい、レオンチャンネルです。いや、ついに出ましたね、残月のアームズチェンジシリーズ。主役級の4人の中で唯一まだ発売されてなかったので、これはかなり楽しみにしてました。で、今回もいつも通り定価は3150円で2520円で買いました。変身プロセスは完全再現されてますね。裏側を見るともうすでにマンゴーとかブドウを装着してます。そんなに似合わないですね。では開けます。ざっと出た残月。お、無双セイバーついてますね。そしてメロンディフェンダーもちゃんと付属してます。うわ、メロンディフェンダーかっこいい。そしてこれが残月ですね。鎧を装着してないと結構シンプルですね。そして限りなく外務にそっくりです。アンダースーツのデザインは全く同じなんですね。ガイムと同じ無双セイバーがついてて、これがメロンなんですね。おお、パッと見は大きめに見えるんですけど、オレンジと同じサイズ感ですね。これも肩パーツにはめるとメロンが刺さった状態になるんですね。まあ開封レビューですから全部は見せないですけど、こんな感じですね。このデザインが似てるオレンジを着てみましょうか。これで展開すると、はい、残月のオレンジアームズですね。あ、残月は案外メロン以外は似合わないかもしれないですね。ディケイド装着できます。今回ウィザードはちょっと無理ですね。さらにスイカがあれば夢のコラボレーションも可能です。残月も遊びがいありそうですね。ということでアームズチェンジの仮面ライダー残月、こちらの詳しいレビュー動画をアップしましたら下の説明文リンクに貼っておきます。以上、アームズチェンジシリーズ05仮面ライダー残月の開封レビューでした。これは弱そう。